最後の一人に襲われてニューラルネットワークに損傷を負ってしまったキリト君を治療するために我々はこれまでと同じように彼の記憶をブロックしてアンダーワールドにダイブさせました。ところがなぜか記憶はブロックされなかった。キリト君は現実世界のキリガヤカズト君のままアンダーワールドに放り出されてしまった。ちょっと待ってよ。じゃあ彼は加速されたアンダーワールドでキリガヤ君としてどれだけ過ごし